した落ちた。ちっちゃくて不便するんだよな。よいしょ。ああ、あっち。よっぽど車のタイヤの方が楽だ。逆組みするんだ。ネタにやれるけど。ネタにやる。レーザーワックスよりは滑るんじゃね。どんだけ吹くんずや。なんかあんまり滑んなそうだな。滑った。
いや。トルクレンチで締めないのいいけど別に逆なんじゃないの。チャリしてタイヤ外すの楽だな。逆の方がいいか。まあどっちにしてるやんね、もういい。よいしょ、よいしょ、よいしょ。だからさ、距離くっついてるんじゃない？おお。うん。おじなんでね。あっち裏から抜いた方がいいよ。段差すぎるな。ペアリング。やっぱそれ取れるんだ。いや、逆だ、さっきと。カラーだ、それ。